皆さん、こんにちは、こんばんは。金津でございます。今日もね、やっていきたいと思います。アメリカントラックシミュレーター、今日はやっていきます。今日も、ちょっとね、配信が難しい形だったので、空いてる時間にね、録画をして、アップロードさせていただきますので、よろしくお願いします。はい、ということで、仕事をね、請け負っていきますよ。はい。で、贈答品ですね、運びます。なんかね、贈答品10回やると、ペイントがね、もらえるっていう形で皆さんやられてるみたいですけど、まあ私はちょっとあんまりやれてないので、ちょっと長いですけどね、あの、やっていきたいなと思います。はい。では早速ね、やっていきます。はい、というわけで、今ね、仕事を取りに来ました。ここから、1213キロですね、運んでいきます。結構ね、遠いので、またね、途中、バスとカットをねさせていただいて、また進めていきますんでね。はい。とりあえず、行きます。で、ちなみにこれは、シングルですね。シングルで、やってます。はい。なので、車がね、来ます。たくさんね。はい、ということでね、もう今日は31日ですね。今年も今日1日で終わりです。皆さんね、どういうふうに過ごされているのかなと思います。皆さんね、実家に帰られたり、お仕事をなさったり、いろんなね、方がいらっしゃると思います。ぜひね、いい年をね、迎えていただきたいなと思います。ちょっとね、今日が31日なので、私自体もね、生で配信をするのが結構難しい形になっちゃってます。なので動画等を編集してね、上げさせていただいてます。空いてる時間にちょっと今録画をしてるんですけど、結構ね、配信されてる方も多分いらっしゃると思います。年越しのね。それもちょっとやってみたいんですけど、もしね、できれば、やりたいなとは思ってるんですが、今撮影してる時点ではまだねはっきり分かりませんので、ちょっと動画だけね上げさせていただこうと思います。皆さんね、今年1年ね、どんな年でしたかね。いい年いい年でしたかね。そう願いたいです。私は何も変わらずの1年でしたね。でも一番、最近ですけど大きいといえばね、こうやって YouTube に配信をするようになったっていうことが一番の変わったことかなと思います。はい。その視聴者さんのね、コメントもたくさんいただいて、始めたばっかりなのにね、見に来ていただいて、なかなかこう拙い放送で、申し訳ないんですけどね、たくさん見に来ていただけて本当に、ありがたく思ってます。はい。来年もね、引き続き、動画の方はね上げていきたいなと思います。楽しく見ていただきたいなとは思うんですがね、私の配信はなかなかこういうような感じの配信なので、それでもね、良ければ見てくださればなっていうふうに思います。で、やっぱりね、前も前回ね、ETS を動画で編集してあげさせてもらって私ちょっと見たんですけど、声がね、やっぱりちっちゃいんですよね。うん。だから大きな声で喋るっていう風に努力はしておりますが、ゲームをやってるとね、こうボソボソっと喋ってしまうんですよね。うん。なんで
少しね、その見ているスマホなりタブレットなりパソコンの音量をね、ちょっと上げていただければと思ってます。まあ、ゲームの音量に関しては、まあ、大丈夫なのかなと思ってます。あまり大きくしてませんので、あ、これウインカーじゃないんだ。よいしょ。ね、まあ、贈答品のね、こう上げて、ペイントを取ってらっしゃる方の動画も見ましたね。はい。ドラゴンのね、ペイントみたいですね。欲しいなとは思ってはいるんですが、ちょっとなかなか、10個は配送は難しくて、あとね、なんかよくね、わかんないのが、何回配送したかっていうのが見れるらしいんですけど、まあ、それの見方がよくわかんなくて、実際自分がどれだけ運んでるのかはね、わかんないですよね。なんでね、もう諦めております。はい。まあ、ETS2 よりアメトラの方が、運びやすいのかなっていう感じもしているので、アメトラでね、どんどん運べばよかったんでしょうけど、なかなかちょっと時間も取れなくて、できませんでしたね。ドラゴンのね、なんかペイントを撮っている方がいて、その YouTube を見たんですけど、結構かっこいいですよね、あれね。いいなぁとは思いました。皆さんでも多分そのペイントになるのかなって思うんですけど、まだね、私はレベルがまだまだなので、あまりね、進んでないんですけど、はい、じゃあね、左 OK、右も大丈夫そうですね。よいしょ。ちなみにこれシングルなので、まあ、ちょっとモッドをね、入れてますんで、はい、若干、なんか、内装の感じとかが違ったりもします。はい。まあ、前も ETS2 の時もお話ししたんですけど、ATS に関してもシングルに関してはモッドを入れてやりますし、まあ、マルチに関しては何も入れずに、やってきます。はい。なので若干トラックの感じがね違ったりとか、音の感じが違ったりとか、まあ、そういうのはあると思います。はい。シングルでやるときは結構好きなようにやりたいのがちょっとあるので、私は。なんでね、一緒にちょっとこっちはこっちでやりたいなと思います。はい。大丈夫かな。はい、大丈夫ですね。はい。はい、というわけでですね、まあ、ここからね、また、最後の方までね、ズバッとカットしたいと思います。また、あまり長くない動画にね、しようかなと思ってますんで、ちょっと間はね、カットさせていただいて、またね、近くなったら、始めていきたいと思います。はい、それではですね、ここからちょっとカットさせていただきます。はい、じゃあね、はい、カットします。はい、カット。はい、ということで、かなりね、間をズバッとカットいたしました。はい。で、あとね、47キロということで、もう少しでね、目的地に、着きます。はい。じゃとりあえずね、右に曲がります。はい。ということで、まあ、ちょっと最初の時に目的地とか言ってなかったんですけど、目的地が、ここですね。シエラビスタっていうのかな。ここがね、目的地になりますね。はい。じゃあ、でね、やっていきましょう。いやー、走りましたよ。これカットする前ね。だいぶ走りました。はい。で、ね、今日、もう大晦日です。皆さんね、おせちとかね、美味しいものをね、たくさん食べられるのかなと思います。私のところもね、一応そういうのは、おせちとかね、そういうのは用意してあるみたいですので、この後ね、美味しく食べて、年をね、越したいなと思っております。はい。はい。でね、
もうね、明日は1日ですから、年明けますんで、ね、いい年にね、したいなと、私自身も思ってますし、皆さんもいい年をね、迎えられればなと思っております。まあ、今、撮ってる時間がもう6時半ぐらい、夕方の6時半ぐらいなんですけど、ね、皆さんも準備いろいろされてるんでしょうかね。年越しのね、配信みたいのもしてみたいなとは思ってるんですけど、なかなかね、難しいかもしれません、ちょっとね。まあ、もし時間が空けばね、年明けというか年越しのこう越す瞬間っていうのはちょっと難しいかもしれないんですけど、まあ、明けてからですね、配信できればとも思ってはいますが、まあ、せっかくね、なんでやってみたいなとは思うんですけど、まあ、ちょっとまだね、わからない、今の段階だと分かりませんのでね、もしね、来ていただければなと思います。やるんであればですね、はい。はい、あと2キロ、もうすぐですね。つきます。レベルをね、上げないとちょっとトラックの改造が進まないんで、なんともね、言えないんですけど、これ言っていいのかな、言っていいのかな。あ、ダメだ、無視だ。あの信号は左折専用なんですね。知らなかった。よいしょ。はい。じゃあね、もう目的地につけます。エティアスはね、相も変わらず駐車が難しいですからね。まあ、せっかくなんで難しいのでやりたいなと思います。はい。うまく駐車できるかどうかはあれですけどね。よいしょ。よいしょよいしょ。ね、まあトラックドレスアップするのもいいんですけどね。まあもうちょっとパワー欲しかったり、スピードがあんま出ないので、ミッションをね、変えたりとかもしたいんで、まずそれをしたいかな。そうしないとね、遅いんですよね。よいしょ。はい、ということで、到着ですね。どこに止めんだろう、これ。じゃあこっちで、ね、難しい方で行きましょうか。せっかくなんでね。はい。はい、それじゃあね、止めていきますよ。そこなんですよ。だから、これね、バックなんですよね、多分。いや、狭いな。これでバックしろっていうのがなかなかつわもんですよね。これで。よいしょ。よいしょ。バックできてるのかな。おつ。よいしょ。バックがね、できるのかが不安ですけど。よっ。あ、逆だね。まだね、この右左のバックした時の右左がなんともわかんない。いやー難しい。いやー難しい。これは難しい。狭い。ここに車がね、ありますからね。よいしょ。体勢を立てたいんだけど。難しいな。ちょっと待ってくださいね。一回逃げようか。ね、これで、よいしょ。これで、こっちか。こっちにちょっと振って、まっすぐ。どうかな、どうかな、当たりそうだな、前が。
いしょ。よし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 。とりあえずは向いたけどひどいっすね。はい、一回ちょっと止まってくださいね。3、2、1。はい、で、ここに埋めて、バック。バックします。はい。バックで、うまくできればいいんだけど、よいしょ。あ、なんか、ぶつかりそう。ぶつかりそう、ぶつかりそう。あ、ぶつかってる。ぶつかってる。難しいよね。あ、なんかはまっちゃった。よ、よよよよ、抜けて。あ、抜けた抜けた抜けた。いやー、難しいな。難しいですね、これ。よいしょ。よし。よし。よし、こんな感じ。よし。危ない。みんなぶつかる。みんなぶつかる。おお。で、これでね、ちょっとね、バックしていきます。はい。はい。で、そこですね。よっ。いやー、このね、バックは本当に難しいですよ。よっ。むずいな。バック、よっ。乗っちゃってるけど、とりあえず、一回前出ますね。よいしょ。よいしょ。よっこいしょ。よいしょ。いやー、これね、ちょっと待って。ちょっと待って。よっ。よいしょ。こっちに。こっちに逃げて。はい。バック行きましょうか。でね。ちょっと、バック。バックだけど。よっ。よっ。よっ。よいしょ。当たってる。当たってるね。いやー、難しい。難しいな。
ましょうか。こっちにね。よいしょ。いやー、ここの多分、あれですよね。バックの位置が、こう、大事なんですね。多分ね。大切なんだと思うんですよね。よいしょ。これでまっすぐ行ければいいのかな。ちょっと違うな。ほんと下手くそですよね、駐車ね。なんなんだろう。うまくいかない。こんなにうまくいかないもんですかね。よいしょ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 。あ、乗っちゃってる。乗っちゃってる。あ、あ、乗っちゃってますけど、ギリギリかな。ギリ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 かな。よっ。うん。お、全然ずれてるのかな。あー、ずれてる。ずれてますね。ちょっと待ってください。よいしょ。視点でやると逆にやりづらいな。ねえ、こことの幅がね、なさすぎて。よよ。まだこれずれてんすね、多分ね。お、来た。どうですかどうですかね。まあいいとこですかね。はい。じゃあね、ここで、はい、戻しましょうか。はい、ということでね、すごいお金取られちゃった。5900。うん。まあ、下手くそでね、申し訳ないんですけど、こんな感じで、はい、いきます。で、レベルが上がったので、スキルをね、ちょっと増やしていきます。はい。はい、ということで、結構お金貯まりましたね。なんか新しいアップグレードパーツがあるな。あ、これね、モッドなんですよ。これ入れたらね、危ないっす。はい。ミッションも増えたね。エンジンも500、600っていうのも増えたのかな。これモッドかな。モッドっぽいな。モッドは入れたくないんでね。うん。はい。ということでね。うん。とりあえず、配送終わりました。はい。ということでね、今日はこの辺で終わりたいなと思います。はい。また編集をこの後して動画をアップロードしたいと思います。まあ何回か言ってますけども、今日の生配信ですね、ができるかどうかっていうのはちょっとまだ分かりません。できたらね、配信はしたいなと思ってるんですけども、ちょっとね、今は断言できませんので、まあ、やる際にはね、ぜひ来ていただければと思います。はい。ということでですね、皆さん、良いお年をお迎えください。来年もいい年でありますようにと願っておりますので、また来年もね、引き続いて動画の方はやっていきたいと思いますので、ご視聴いただければと思います。はい、ということでですね、今回はこれで終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。良いお年を皆さんお迎えください。失礼いたします。